それではお待たせいたしました。続いてのアーティストはお掃除ユニット名古屋クリアーズの皆さんです。2011年2月25日日本全国のお掃除計画を目的に、街はみんなのゴミ箱じゃないをキャッチコピーに結成。学校や商店街、野球場などお掃除ボランティアと歌とダンスで街を明るく元気にする業界初のアイドルユニット名古屋クリアーズの皆さんです。お願いいたします。宿題追いかけ遊ぶぞ、やっぱり昼はここだぞ。
からいきます。はい、ミッキーこと角部みつきです。ミッキー。はい、研修生のサオリンこと角部サオリです。サオリン。はい、くるみことくるみです。くるみ。館長ゆりぼんこと高井ゆりです。ゆりぼん。はい、おはるんことえばはるのです。おはるん。はい、スーちゃんこと長岡静香です。スーちゃん。はい、なんかことあんまねなんかです。なんか。りょうちゃん。はい、かほけんこと小島かほです。かほけん。私たちは幼児人と名古屋クリアーズです。よろしくお願いします。私たちはお掃除好きの女の子たちが集まったアイドルユニットです。はい、はい、今日は覚えて帰ってください。はい、イエイ。ということで次の曲に行きたいと思います。それでは聴いてください。ほうき星。あのほうき星のように心まで綺麗にしてくれるような、そんな自分でいたいよ。ペティックハート握りしめていこう。さあさあ始めよう心のお掃除を。ポジティブクリーナー。はい、
4時からグリーンバー NPO 法人さんのグリーンバードと一緒にお掃除をします。はい、そして明日も1時と4時から耶馬公園にてお掃除するのでぜひ来てください。はい、はい、明日は私たちめいくりで、水のカバン前駐車場にて2時半からライブあります。ぜひ来てください。はい、そして7月12日にはクラブオドンさんでワンマンライブがあります。全国のクリアーズが集まるのでぜひ来てください。はい、そのチケットは物販にて販売しております。5月12日からはプレイガイドさんでも買えるようになるのでぜひ買ってください。はい、詳しくはブログ、ツイッターにて名古屋クリアーズと検索してください。お願いします。お願いします。はい、そんな私たち名古屋クリアーズはですね、5月12日にセカンドシングルがリリースされます。イエーイ。ポジティブクリーナーと桜トレインの3曲が入っているので皆さんぜひゲットしてください。はい、ということで最後の2曲に移りたいと思います。はい、それでは次の曲聴いてください。桜トレイン。
を拾って帰ってください。はい、今日は私たち最後の決め台詞があります。はい、みんなゴミのポイ捨ては明日ダメだぞって言ったら今日一番の大きな声ではいって言ってください。それではいきますよ。みんなゴミのポイ捨てはしちゃダメだぞ。よくできました。お掃除ユニット名古屋クリアです。